すごく素敵です。それじゃあ撮りますね。よく撮れたかも。あ、お姉さん、こんにちは。今は歌の練習の一環で町の人たちの写真を撮らせてもらっているんです。変っていうわけじゃ、ちょっと変わってるかもなって思いますけど。この写真なんてどうでしょう。わかりました。じゃあ今度お店に持ってきますね。でも私、こういう練習もちゃんと意味があると思うんです。今までの練習も続けてるうちに歌の表現の仕方とかイメージの持ち方とか考え直すきっかけになったので。え、いいんですか？お出かけ中だったんじゃ。ゾウちゃん、調子はどうだ？あ、タイガさん、この写真綺麗に撮れてませんか？ほう、どれどれ。確かにいい笑顔が撮れてるな。この店のばあさんなんかしかめっ面で有名なのに大したもんだ。ありがとうございます。どの写真も撮るときに町の皆さんが協力してくれたんです。タイガさんとの練習ですって話したらみんな手伝ってくれて。遠巻きに見てたが、ゾウちゃんも随分と顔見知りが増えてきたみたいだな。はい、タイガさんがいろいろなところに連れて行ってくれたおかげです。ビビットストリートのこと、この前までは怖そうな通りだなって思ってたんです。でもアンちゃんたちと歌ったりタイガさんと歩いたりするうちに、全然そんなことないんだって分かりました。みんな話しかけてくれたり優しくしてくれて、あったかい人たちばっかりで。ジョーちゃんはこの街は好きか？え？あ、私、この町のことが好きです。そうか。その気持ちがあれば、この町も、ジョーちゃんのことを好きになってくれるだろうよ。そうすりゃ、きっと。なんだ、ばあさん、出てきたのか。相変わらず元気そうで安心するよ。ウォーカーってタイガさんのアーティスト名。ばあさんも聞いてんのか。おばあさん、すごくタイガさんのことを応援してるんだな。小さな頃からって言ってたし、小さいタイガさんって全然想像つかないけど、でもタイガさんは本当にずっとこの町で育ってきたんだな。
さて、脱線しちまってすまなかったな。練習はここまでにしておこう。はい、今日もありがとうございました。じゃあ私、これからイベントの練習に行くので失礼します。もっと、ちょっと待った、嬢ちゃん。練習は終わりだが、今のうちに話しておきたいことがある。何でしょうか。実はこの間、全米ツアーをやらないかって誘いがあってな。俺はもちろん受けるつもりでいる。全米ツアー？すごいですね。おめでとうございます、タイガさん。なんだかスケールの大きい話だな。こうやって歌を教えてもらってたけど、本当にすごい人なんだよね。あ、でも話を受けるってことは、タイガさんはアメリカに。そういうわけで、俺がジョーちゃんの面倒を見てやれる時間ももうあまり残ってね。そうですよね。でも本当におめでとうございます。ありがとうな。さて、そんじゃジョーちゃん、これまでの仕上げにここで少し歌ってみろ。え？歌を見てくれるんですか？ああ、と言ってもワンフレーズ、軽くでいいぞ。喉も温まってないだろうしな。わかりました。それじゃあ。あの、どうでしたか？ああ、よくわかった。前に聞いた時よりもかなり力をつけたな。本当ですか？クロールグリーンの親父がお前たちを認めるわけだ。見る目は衰えてねえらしい。歌ってのは複雑なもんで、ただうまいだけじゃ他人の気持ちには響きやしねえ。だから俺が教えてきたのは歌の技術じゃない。そこから一歩先に進むための俺たちが持つもっと本質的なもんだ。本質的なもの。ジョーちゃんは今までよくやってきた。これまでの練習にどんな意味があったのか少しは気づけたか？いえ、全部には気づけてません。でもいくつかは自分の練習を見直すきっかけになりました。例えば曲を何かに例えたりするのは想像力とかはっきりとしたイメージを作る練習になったり、それに慣れない英語で話すことなんかも歌詞に頼らずに声に感情を乗せる勉強になったと思います。ああ、そうだな。どれも歌をやる上で必要なことだ。いい歌、いい音楽にとって大事なものは技術じゃねえ。明確なイメージを膨らませることも、それを歌の表現に落とし込むことも、きっと嬢ちゃんならいずれ高いレベルでこなせるようになるだろう。その他のことも全てその大事なものにつながってる。さっきも言った通り、うまい歌を歌うためだけじゃねえがな。そういえば前にもタイガさんそんなことを話してくれましたよね。まあとにかく、ただいい歌を聴かせりゃいいってだけじゃねえ。それは覚えておくといい。ああ、よく覚えてるな。はい。でもあの時も今も、街を歩いて人を覚えていくことがどんな風に歌とつながるのかはまだわからなくて。そうか。だがさっきの様子を見てりゃ、ジョーちゃんはちゃんとこの街の連中と打ち解けてきてるが、とすりゃ次のイベントはいい機会かもしれねえな。よし、ジョーちゃんには最後の課題をやろう。まあそうだな、
これまでの総決算とでも思ってくれ。最後の。はい。何をするんですか？次のイベント、ソロで出てみるんだ。え？私がイベントで、ソロですか？ああ、そうだ。と言っても勘違いするなよ。チームを抜けろとか、あんたちと歌うなって言ってるわけじゃねえ。あ、なんだ、よかったです。でも、それじゃあどうやって？そうだな。例えば、ナギがラッドウィーケンドでやったみたいに、オープニングアクトをやるとかな。オープニングアクト？私が。ああ、別にやり方はどうだっていいが、一人で立った方が観客と向き合いやすい。なんせ会場中の観客を贅沢に独り占めだ。それにジョーちゃんもソロの経験があるとはいえ、その時と自分たちのイベントでやるのとじゃ全然違うもんだ。何が違うのかはステージに立って確かめてみるんだな。だがまあ、やるかどうかはここで決めることじゃねえな。もしその気があるなら、今の話を仲間にしてみるといい。はい、ありがとうございました。私がソロでイベントに、本当にいいのかな。一番最初に歌うっていうことはイベント全体の印象を決めるってことだよね。ラッドウィーケンドで歌ったナギさんみたいに、今回のイベントはアンちゃんと遠野さんが一生懸命交渉してやっとできるようになったイベントだし、それに、ま、次クロールグリーンで歌うことになったら、今度はみっともねえ歌は歌わねえ。ちゃんと客席沸かせてやるよ。東雲くんにとっても大事なイベントで、それなのにもし私が失敗なんてしちゃったら。でも実はこの間全米ツアーをやらないかって誘いがあってな。俺はもちろん受けるつもりでいる。そういうわけで俺がジョーちゃんの面倒を見てやれる時間ももうあまり残ってね。タイガさんにちゃんと歌を見てもらう機会は私にはもう今しかないのかもしれない。もしそうだったらきっと、ううん、絶対やらなかったら後悔すると思う。やってみたいな。